レディーセットゴー。さあ勢いよく飛び出しました。さあまずは外周のコースぐるっとまず回っていただきます。さあトップに大きく躍り出ました。304番クーガーズの中谷美咲が今トップに躍り出ている状態。ヘアピンカーブを曲がって、さあここのコースの位置取りも非常に重要になってくる。続くのは306番の藤井春シカライダーズ。さあ3位4位はデッドヒートの争いになりそうだ。よそ見するな。さあ303番の綱島勇がよそ見しない。さあ今、トップ1位2位と今